海と日本プロジェクト in 神奈川、メッセンジャーの柴真央です。海と日本プロジェクトでは海洋研究 3D スーパーサイエンスプロジェクトを立ち上げました。今回はその入学式の模様をご紹介します。近年さまざまな研究分野で最新の 3D 技術が活用されており、これらの最先端技術を学習に取り入れようという中学生を対象としたアクティブラーニングが海洋研究 3D スーパーサイエンスプロジェクトなんです。今回は9名の中学生が選抜されました。今回のプロジェクトの概要と中学生の選抜過程について教えていただけますか？はい、そうですね、この、日本財団海と日本プロジェクトの海洋研究 3D スーパーサイエンスプロジェクトは、中学生9人を対象とした 3D 教育プロジェクトでして、中学生の、海洋生物だったり海だったり環境問題に興味がある子だったり、逆にもう海には興味がないけど 3D に興味があったり、プログラミングに興味があったりっていう子も、募集しました。なので、本当にさまざまな、分野に興味がある子が集まって、今のプロジェクトになっております。作るところとか見せてもらってものすごく分かりやすかったし、見てて楽しかったので、私もやるのかって思ってすごくワクワクしました。今回の授業で習った 3D プリンターを活用した海の研究などを主にしていけたらいいなと思っています。中学生たちが生き生きと海洋と 3D の授業を受けていて、私も刺激を受けました。これからが楽しみですね。海と日本、ご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録をお願いします。